はい、こんばんは。サディルーム斉藤です。今日は中三理科天体日周運動の6回目です。前回天球上に太陽の位置を記録する方法と、で南中高度っていう大切な言葉を学習しました。で今日はまず太陽がなぜ東から昇って南を通って西に沈むのか、はい、そこから見ていきたいと思います。はい、まずこれ前回地球上で時刻とか方位を見るために使った図ですけれども、まあ、日本がここにあるとして、日本が今時刻は朝です。夜から昼になる、ここですね、朝です。この場所での方位を見ると、はい、北極の方が北、南、東、西になります。で地球は北極側から見ると反時計回りに自転しているので、ここにいる人はこうですよね、西から東に自転していることになります。はい、ここで今日のポイント一つ目です。地球の自転が西から東なので、太陽の日周運動、太陽は東から西へ移動します。これ分かりますか？皆さん電車に乗っていて、今駅に止まっていると思ってください。でその止まっている電車がこちら向きに動き出しました。でも自分ではちょっと動いていることは気づかなかった。そうしたら向こうに止まっている電車とか向こう側の景色が反対にこっちに動いているように感じると思います。自分がこう動くと向こう側の景色が反対にこう動いているように感じる。これがこの状態です。みんな地球に乗ってて自分が自転していること感じないです。でその自分が自転していること感じないけど、地球が西から東に自転しているので、向こうで止まっている太陽が東から西に動いているように感じています。これが太陽の日周運動、一日の動きになります。で前回見たようにここ地球上で東でした。で昼になるとこちらが南になりましたね。でここでは日の入りではこちらが西になるので、東から南を通って西に沈む、こういう太陽の一日の動きになります。はい、今日は少し短いですけれども、ここまでにしておいて、次回日本からだけじゃなくて北極とか赤道上とか、あとは南半球から見た太陽の一日の動き、これを学習したいと思います。では今日の授業は以上です。